北陸本線を走った機関車たち、日本初の 60Hz 商用交流電化についての話をさせていただきます。北陸本線は日本初の 60Hz 商用電化。昭和30年代当時、北陸本線を含む日本海縦貫線は北海道、東北方面から関西圏を結ぶ路線としての重要度が高まっていました。しかし、東海道線などと比べれば、その輸送力は極めて貧弱だったという記述を見ることができます。詳細は次ページに書かせていただきますが、戦前から直流での電化が予定されており、戦後は一時期ディーゼル化も検討されたそうです。新たなトンネル建設とともに、輸送力増強の考え方から、再び電化が検討されたそうです。その後、仙台線での成績が良かった、特に整流機式の粘着力が高かったこともあり、北陸本線の米原から敦賀間を一気に交流電化することが決定されました。ここに周波数による試験区間ではない本格的な交流電化が行われることになりました。ちなみに仙台線は 50Hz のため、 60Hz の商用周波数による電化は初めてになります。次ページに国鉄部内市交通技術1957年5月号から引用した記事を書かせてもらっております。北陸本線の輸送力増強ということでお話をさせていただきます。日本海岸線旧称浦縦貫線の輸送力増強や緊急性については、本市の1957年5月号に林列車課長が小説された通りで、そのうち北陸線の増強が特に急がれている。米原から敦賀間の最大列車回数は、設定上下合計88回、臨時2回、総計90回で、線路容量の限界に達している。一方、昭和13年代、木之本から敦賀間に柳瀬随道を回避して、全線を10パーミルの標準勾配にする新線が着工されており、戦時中工事が中止されていたが、昭和29年以降、再着手された。ただし、断定的に敦賀口の取り付けは25パーミリとなり、当初の全線標準勾配区間10パーミリ案は将来に実現を待つことになった。新線の動力方式については、5.17 キロメートルの深坂随道があることから、宣伝直流電化方式を予定したが、再着手に際してディーゼル機関車化も検討し、結局電化によることに決定された。電化も深坂随道を挟んで最小限靴掛け敦賀間を考えたが、その後電化3300キロ計画で北陸線が第一次計画に含まれ、米原から敦賀まで全線電化が決定され、さらに交流電化に踏み切ったわけである。ということで、こう出てます。で、隣の時刻表の方ですね。こちらの方が見ていただくとわかるんですけども、単線区間もあった割にはですね、結構な頻度でね、列車が出発していたという感じを受けるんかなと思います。交流と直流どうつなぐというね、ちょっと変なタイトルが出てるんですけれども、米原から長浜までを電化することが決定しました。当時は北陸トンネルは開通していませんでした。ね、そのものの、すでに米原は直流で電化しており、米原駅での電化をどうするのかという問題が残りました。敦賀前の電化は昭和30年に完成しますが、交流と直流を直接つなぐわけにはいきませんので、何らかの方法が必要でした。その一つが、高直接と構内で切り替える地上方式でしたね。地上切り替え方式でした。ただ、北陸線の場合ですね、米原から田村、ね、北陸線の接続方法を将来考えるとしてね、米原から田村は将来その接続方法を考えるとして非電化としました。なおね、接続用には栗から峠から転用した E10 型蒸気機関車が使用され、ています。あと余談ですけど、その後はですね、D50 型がね、E10 に変えてですね、運転されているというね、そういう事情がありました。まあ、こういうふうですね、米原から田村を電化でね、やっちゃおうという、ある意味ね、大胆な
やり方だと思います。次ですね、ひとまず北陸線を走った機関車たちということでね、最初の電化の時にですね、投入された ED70 の話をね、少しだけさせていただこうと思います。北陸本線を走った機関車っていうのはね、 ED45 をベースに製造したね、 ED70 型っていうのが北陸線専用として誕生しましたので、印象深い方も多いかと思います。で、使用性能をこちらにね、ちょっとピックアップさせていただきました。ちょっと見ていただくとね、わかるんですけども、電気方式は単層工場 60Hz の2万ボルト。機関車方式はイグナイトロン式というのは水銀整理機のことですね。で、脚下両用で運転整備量約60トン。で、出力は 1500kW で、速度が 34.2km、定格速度ね。で、最高速度は 90km ということで、これは制御方式は変圧器の二次制御ですから、低圧タップですね。の方での空気、切り返しにという感じですね。そういう車両でした。あと、また後で出てきますけども、この2つの丸印、注目しておいてください。ED71 の間違い探しということで、左と右、違い分かりますかということでね、答えを次のページでお話しさせていただこうと思うんですけども、分かりますかね。こちらがビフォア、ね、こっちがアフターということで、ここと、ここ。ということでね、もう答え分かったと思うんですけども、詳細ね、解説の方を次のページでさせていただきます。間違い探しの回答編ということでね、すでに答え分かってるよって方の方というのはほとんどだと思いますけれども、ね、一応一緒に見ていきましょう。こちらのね、赤く囲ったところ、ここですよね。で、答えですね、スカートのね、ジャンパー線。こちらですね、左側は落成当初のスタイルで、右側が電気暖房装置を設置してからの稼働ということですね。と言いますのは、電気暖房が本格的に採用されるのは、東北本線の交流電化からであり、昭和30年以降ですね、になるわけですね。で、北陸本線は昭和30年に電化が完成しており、その時点ではですね、暖房に関しては暖房車によることと。ED70 については、後年改造されて、電気、ね、暖房用ジャンパー線に通すことになりましたけども、余談ですけども、ご制度当初のジャンパー線ですね、こちらの方、実は総括制御用のジャンパー線でした。なお、電気暖房の話はね、最後にリンク貼っておきますので、ぜひまたそちらもご覧ください。デッドセクションの設定ということでね、お話をさせていただこうと思います。非電化区間に残っていた前原から酒田間ですが、いつまでも非電化のままで放っておくわけにもいかず、その接続方法は検討されていました。前原駅は東海道線と北陸線が接続する鉄道の要衝であり、構内の変更は多大な改良を、ね、要することから非電化としたのですが、昭和36年6月1日、常磐線の砦富士代間で車上切り替え方式が初めて採用されたことから、北陸本線でも車両切り替え方式を採用することとして、前原から坂田の間のに Z セクションというのを、ね、設けることになりました。Z セクションについてはですね、また詳しく機会があればさせていただきますけれども、他にもですね、もしあれでしたら見ていただけると幸いです。次にですね、前原田村間を彩る機関車たちということでね、ちょっと一つ簡単な線表を作ってみました。E10、D50、D51、D30、D50、D 等ということでね。ただ、ED30 だけはちょっとこの線表通りで音読むかなという自信がないんですけども、ただ43年頃の、そういう他の方のブログとかですね、いますと、D51 とかにまだってですね、ED30 が牽引してたよっていうようなね、記事がありますので、おそらくこの辺までは、現役で動いたんだろうなぁなんて思います。ここでですね、先ほどちょっと出てましたね、新車の ED30 型電気機関車の話をね、させていただきます。ED30 型機関車っていうのは、EF55 3号機の電気機器を流用して、硬直流ね、機器は470系の部品なんかを共通として試作されたもので、昭和37年夏頃にね、浜松工場で、
製造されて、というふうになっています。モーターなどですね、直流の機器は EF53、50のね、先ほど申し上げた部品を利用しているんですけど、運転なる方はですね、新機軸が導入されておりですね、ワンハンドル式のマスコンが採用されていました。その後、EB 装置と呼ばれるようになるね、保安装置ももちろん設置されておりまして、当時の名称ではですね、レッドマン装置、新しいレッドマン装置っていうね、呼び方をしていました。ちなみにその新しいワンダーハンドル式のマスコンなんですけども、現代の電車に見られるようなね、あのものではなく、以下のようなね、ちょっとワンハンドルで、右に回すとブレーキ、ね、左に回すと離行っていうようなことができるようになってたという装置ですね。そういうのも見ていただければいいかなと思います。最後に細々と備忘録ということでね、お話をさせていただきます。JR 発足の頃までとか書き始める当初、正直キリがないので、昭和45年の頃までをね、ひとまずって筆を置かせていただきます。で、国鉄自体がですね、直通旅客っていうのはね、客車列車が。で、優等列車はですね、中高は電車、ね、夜行は客車列車が一般的であり、区間列車まではですね、機動車列車っていうのがね、運転されていたようですね。で、酒田駅の話なんですけども、これの最初にね、少しお話しさせてもらったように、彦根長浜間が機動車化されるときにですね、設置される駅だそうです。当時は宝生寺駅っていう名前を使っていました。で、昭和15年の11月ですね、ガソリンが統制で不足することになると、そのまま駅も休止となりました。で、戦後はですね、燃料事情とも好転したね、昭和29年に営業が再開されることになるんですけども、この時に駅名をですね、サッカータウンに改名しています。で、引き続き同社専用の駅であったというふうに言われていますね。で、最後ですね、北陸線の交流電化は誰が決定したのかということでね、お話をさせていただこうと思うんですけども、最終的にですね、これ交流電化で行こうって決めたのは、そごう氏です。そごう氏のリーダーシップだったと言われています。で、この証言はですね、元国鉄の常務理事で、命令者の社長もされたね、関志郎氏がその発言をしています。で、ちなみに関志郎氏という方はですね、電気機関車殺人事件というね、推理小説で、柴山倉平というペンネームでね、執筆したという方がね、おられます。その方がね、そごうさんがね、最終的な決定を下したんだということでね、証言をしております。ちなみにですね、その際に、関氏は、交流電化反対だよと、北陸線では交流電化いらないというふうな、ね、発言をされたということも記憶に残っておりますので、合わせてご紹介させていただきます。ということですね。